言った方が、自分の時間が確保できるんだったらやってもらうんだけど、説明の方がやるより時間かかっちゃうなと思ったら自分でやったら早いからね。で次が効果か、あ、効果線だね、これ。この子たちがさ、ほらほら、汗かいてる。これなんでまたレイヤー分けてるかっていうと、これね、縁つけてんだよね。これ縁を消すと、こうなっちゃうの。ちょっと埋没しちゃうじゃん。うんうん。それを浮き立たせるために汗かいてる、なんかそういうシーンだよって分かりやすいために、こう、縁つけたいから、レイヤー分けて効果の枝に入れて。なるほど。で、あとこれね、この、ずっとここに座ったんだよっていうこの線ね。これもレイヤー分けて、これもね、後でまあ背景つければ分かると思うんだけど、これにも縁がこうついてるね。その縁ってレイヤーだけ、なんかフォルダ全体につけることもできる。あ、できるできる。あ、じゃあ結構フォトショップっぽい。レイヤーごとに人いた方がいいというかの理由は、縁の太さが違うんだよね。ここを数字見てもらったら分かるけど、こっちは15でやってて、なるほど、こっち10でやってんだね。フォルダにつけちゃうとどっちも同じ太さになっちゃうけど、そうかそうか。あ、この背景フォルダってやつ、はい、これがアシスタントさんにやってもらった仕事まるまるこのフォルダ1個に入ってるんだけど、はい、これがこんな感じね。このページだとここしか背景ないんで、うん、こう書いてもらって、まあ俺がやることで言えば、これね、ファミレスの中 3D があって、 3D もこれね、もともとあった素材を買ったとかじゃなくて、このファミレスを 3D 作れる人に作ってもらったんですよ。あ、これがお願いして、ビスポーク。でそれを作ってもらったやつを線画抽出してもいいんだけど、セキュリティ変換でね。それだとちょっとなんかやっぱり線が均一になっちゃうの嫌だなと思ってて、ああだね、うん、だから毎回その下地として使う。ああ、本来はこういう感じなの。ほら、床は 3D 抽出か、あ、床のこのあれか、何かこれだとちょっとなんかね、背景としてぺったりしてるのが嫌なんで。そうだね、うん、これを元に、背景もう一回書いてくださいっていうので、こうやって、なんでまあ、とりあえずその 3D をこれぐらいの角度で置きたいなっていうところまで俺が回して、あ、線が抽出したものをアシスタントさんに渡して、これをなぞってくださいっていうのもおかしいけど、うん、まあ、これを元に背景描いてくださいっていうふうにお願いして。なるほど。この背景はもちろんこのお皿とかコップ、うんうん、ここにこれぐらいなサイズで置いてくださいっていうのも大体指定して、でそれぐらいの通りに入ってますよね。あ、ちょっとこっちにずらしたのか。じゃあその赤いのはそのラフのある程度こんな感じ、そうそうそう、僕が下書きを書いてお渡ししてやってもらうっていう感じの線なんですけど、このスクリーントーンを貼るのはおおむねアシスタントさんにやってもらってます。どこまでこのね、髪の毛にこう光が入ってるんじゃんかって白く、うんうんうん、これが入ってない状態、要はベタ塗りの状態で、もうこの子の頭は例えばこの色とか、この子の服は毎回この色っていうのが、もう決まってるから、それをアシスタントさんにじゃあここまで貼っといてくださいっていうふうにお願いして、できたやつを俺が後でこう白くこう抜いたり。そうか、じゃあハイライトは自分で、ハイライトはそう自分で入れてて、それの方が自分でやるんだ。あ、入れて、その上でこの影のこの影レイヤー、これも自分で入れてますね。これニュアンス伝えるのがちょっと難しいんで、あ、でアナログだとね、それこそめちゃくちゃこんなの、この作業めちゃくちゃ時間かかるんだけど、デジタルだとね、そこまでやっぱアナログでずっとやってきた身からするとすごい簡単になったんで、まあ、簡単っていうか、まあ難易度はあんま変わんないけど、その時間がね短くなったんで、まあこれは自分でできるかってことで、すごい、ね、まあ、そのバランスあるよね。そのアシスタントさんを使って、うん、漫画の連載してる漫画家さんも、どこまでアシスタントさんにやってもらうかみたいな仕事の分量って、まあ人それぞれだと思うんだけど、なんか言った方が、自分の時間が確保できるんだったら言って伝えてやってもらうんだけど、説明の方がやるより時間かかっちゃうなと思ったら自分でやったら早いからね。
なるほど、そうだね。そうそうそう、さっき言ったようにもう設定があれば、うん、もうルールができてるから、ああ そうだね、その通りやればいいし、そうそうそう、トーンとか、うん、そうなんで、まあそれは毎回そのね、トーンの基礎張りっていうんだけど、そこまではお願いしてます。あで、グラデーションもこれも自分で貼って背景のトーンね、うんうん、こんなのもうね、それこそデジタルだったらワンタッチだから、これはアシスタントさんにお願いするより自分でやった方が早いんで、うんうん、でやって、でその後にこの効果ですよね、さっき見せた、うんうん、汗だったりとかっていうのは背景があるとこの縁がねついてるっていうのがなるほど。あで最後にこの書き文字か、おお、でこのネームって言って、このテキストは、まあ、この青の段階で渡して、まあ、別に黒でもいいんだけど青にしといて、原稿を担当さんにお渡しして、そここを写植してもらうと、フォントとかね、いろいろ変えてくれたりとか、大きさも合う感じにしてくれたりするんで、まあ、そこは全部編集さんにお任せして、なるほど、はい、という感じで完成ですね。ここまでですごい、ありがとうございます。はい、はい、すごい、なんかこういうあのよくある YouTube でスピードペイントとかスピードドローイング、うん、ああいう今そういう気分になりました。なんかスピード漫画全然書いてないけど、ね、ああいうジャンルあるのかな、スピード漫画。わかんない、スピード漫画ってなんか違うの想像しちゃうけどな、なんか漫画のジャンルみたいな。そう、まあ、確かそうだね。でもなんかスピードペイントはそのイラストを4時間かけて録画すればスピードペイントになるんだけど、はいはいはい、スピード漫画だったらなんか1週間とか時間がめっちゃかかるんじゃね。なんかしかもさ、こう段階が結構分かれてるから、あ例えば、ファミリアン、これ毎週12ページで連載してたんだけど、あこれって9ページ目なんですよ、さっきも言ったけど。そうだね、うん、でこの9ページ目を今言った手順で全部完成させてから次の10ページ目に行くってわけじゃないんですよね。そうだね、あそう、全部1から12まで下書きをまずやってとか全部線画をまずやってとか、うん、で、線画が終わったらトーンを1ページから12ページまで全部やってとか、うん、っていう風になるから。そうだね、だから1ページを完成までね、こう早送りで見せるってことはなかなか漫画は難しいかもしれない。じゃあありがとうございます、はい、ぜひみんな順番は見たから、前のシーンとかこの後のシーンはきっと見たいので、うん、ぜひファミリアンっていう漫画を検索して、はい、Amazon とかデジタル版は、デジタル版もありますよ、うん、これね、ファミリアン、ぜひ川上さんが書いたファミリアン漫画読んでください。ファミリアンマンです、ファミリアンマン。うん、だからマリアは分けてるって、枠こんな感じかなって、これはさすがに分けとかないと大変なことになっちゃうんだよ。